はいどうもガジュマルです。今回は指導者図第25弾、前回に引き続き稲荷崎戦以降の指導者たちの魅力について語っていきたいと思います。よろしくお願いします。今回で稲荷崎戦は終わるので気合を入れてやりたいと思います。それでは早速参りましょう。前回は黒須監督の大名言で終わっております。はい、最初からクライマックス。何か一つでいい、今日挑戦しや。それをこの双子は誰に言われるまでもなくやるんです。今日何をする。ここで双子速攻マイナステンポ裏、こんな技を仕掛けてくるんですね。コーチも状況についていけてません。グッズ供給過多に困惑する配給民やん。ここ最近ずっとこの顔やねん。ここで横断幕の黄金に光り輝く思い出なんかいらんが映ります。カラー版が良すぎる。これに動揺する選手にイレギュラーだ、あんま気にしすぎんな、こう呼びかけるんですが、これがさらなるイレギュラーを引き起こします。アツムがファーストタッチを直接セットした後、オサムがセットされたボールをさらにセットします。完全に振られたカラスのブロック、そこへ後ろからオジロアラーン。この配球史上1位2位を争う名シーンで、日向が何を経験し積み上げてきたか、これが全てわかるシーンで、鵜飼コーチの玉拾いなめんなよ、武田先生の陶器に行くは必ず近きよりす、そして鷲城先生の影山というセッターのいないお前に俺は価値を感じない、この日向にとっては耳が痛い言葉でさえそれが糧となって、この日向が一生忘れないであろうプレーにつながったんです。敵味方関係なく指導者たちがこの日向を作り上げたんです。そしてこのプレーを見ていたもう一人の指導者、穴原先生。まぐれといえばまぐれとも言えるかもしれない。でも全部がまぐれなんかではなく、まぐれといえどちょっと待て、まぐれってなんだっけ。下手法しとるがな。今確かに凝縮された思考による動きがあった。この一言ありがたい。読者はなぜ日向がその思考をしたのか知ってます。だから穴原先生が動きでそこに気づいたのに対して、あ、わかる、あるやん、よう気づいたねっていうマウントを心理的に取っちゃうんですよ。そしてここからカウンター、絶対取りたいところですけど、これをカラスのは取りこぼします。ブレイクでもなければマッチポイントを握る一点でもない、それでも相手の心を折るのに十分な一点や。心が折れれば途端蓄積した疲労を思い出す。めっちゃわかるわこれ。テニスでも長いラリーで点取れんかった時、50倍疲れんねん急に。取れんかったらこうなると知ってて死守やと叫んだ黒須監督の判断、経験値が違うわ。ここでカラスの高校2回目のタイムアウトです。くそ、決めなきゃいけない場面だったろ。2人とも自分を責めてます。表情からその思考を汲み取って、ミスなら悔やめ、でも今のは相手の粘りに称賛でいい。これいいフォローですね。今のはネットインやし敵のラッキーやみたいに相手を下げるのではなく、今のはお前らが悪いんじゃない、相手の粘りがすごかった、この声かけの方が気持ちいいですよね。続いてここで北さん投入です。稲荷崎はここでキャプテンの北信介を投入します。守備強化でしょうかと言われています。これに対して北さん、自分で言うのもなんですが、ここで俺を入れることは消極的な守りやないですか。あん、俺最大の攻めやっちゅうねん。今日はミヤンズがキレキレやからな、北を入れたるからブレーキかけんなっちゅうことやろが。これ聞いて北さん笑うんですよね。俺は攻撃力高い選手じゃないのに、なんでこのタイミングで入れるんやろと思ってたら、双子尻拭い役だったんですね。あーかっこいい、心臓3分止まった。田中さんの攻撃が必要です。この後に気持ちなんて分かんなくて普通だ、試合の状況と選手の状態を把握するんだ。このアドバイスを思い出しながら試合の状況と田中の状態を把握してるんですよ。そしてこの完璧なトスを上げて、もっとギリギリ、もっと広くスパイカーに選択肢を、今までの影山様からでは考えられないような言葉を添えるんですよ。そして田中の極上ラインショット、これが決まって、はい、推しが神様になりました。神様仏様と同じ姿勢であられる。このプレイを見て田中への称賛もあったんでしょうけど、ナイスセッティングと影山様を褒めるんですよね。自分が伝えた言葉の意味をちゃんと分かってると、今のプレイで分かったんでしょうね。ここまで推しを成長させてくれたコーチには頭が上がりません。そして続いてアツムサーブです。このサーブ大地さん取ろうとしますが、手元でクンと伸びて大地さん取れません。稲荷崎高校マッチポイントです。こっち見てるだけやけど精神が持たん。そしてこの状況で選手に対して、おい
奇跡はいらねえんすよって言うんですね。変人コンビおそらく理解してません。おそらく奇跡的にまぐれでたまたま取れた、そんなプレーはいらん、望んでないのよ。これを伝える意図は、そんなものにすがらなくたってお前らの実力なら取れるでしょ、そういう意味だと思うんですよね。つまりこれも脅迫と書いて信頼なんです。だからこのマッチポイントの状況でそんな言葉かけるか、そういう顔なんじゃないかなと思います。だからこの話のサブタイトルがアンチ奇�跡なんです。そしてミアアツムサーブ2回目、顔やばない、朝ピッピより人殺してるやん。そしてアツムが放ったこのサーブを大地さんは自分の実力で上げてみせます。そして続いてスナリンのターン打ち、これをツッキーは自分で止めようとはせず初めてヒナタを信頼します。その信頼に応えたヒナタを見て、失礼ヒナタくん、今後君にまぐれという単語を使うのはやめようって言うんですよ、穴原先生が。この構成うますぎません？先にまぐれってなんだっけ、これを数話前に挟んどいて、日向がまた活躍した時にまぐれという単語を使うこと自体が失礼だと確信させる。読者めちゃくちゃ気持ちいいです。今蒸気でホットアイマスクくらい気持ちいい。そしてついにカラスのマッチポイントです。ツッキーが思い出なんかいらんの横断幕を見て、この大事な場面で攻めたサーブを打ちます。相手にも効果があると思わんかったやろ、その横断幕。そしてここでカラスのみんなの思考が、攻めろ攻めろ、早く相手より早く、相手の体勢が整う前に、追いつかれる前にと攻め急ぎます。その様子を見てコーチは、いかん、ゆっくりゆっくりと大きな声を出すんですが、マッチポイントで極限に集中している彼らの耳には届きません。田中の呼びかけに応えて影山様トス上げますが、予想が短すぎたので田中はリバウンドを選びます。ここで決めるという意志の強さがリズムを早めていく。速さは魔性だ、視野を狭く呼吸を浅く、相手を苦しめるが同時に味方の首も締めていく。戻れすぐネット際、このコーチの表情がいい。夢にも思ってなかったんでしょうね。日向が楽してこうぜと、自らリズムを整えるなんて、簡単で些細で、でも忘れがちな高く優しいファーストタッチ、味方に呼吸をさせるファーストタッチ。ここでカラスのシンクロ攻撃仕掛けますが、これは拾われて、今度はオサムが飛び出して双子速攻マイナステンポハイを仕掛けてきますが、これを皆さんご存知の通り変人コンビが止めて、試合終了、セットカウント2対1でカラスノの勝利です。試合終了後、思わず穴原先生、鷲城先生に電話しちゃいます。わかるよ、誰かと共有したかったんやね、こんなん絶対なんやねんって言われるやんと思ったら、見たの一言、好きやん、日向大好きおじやん、好きやで、その強火たんぷり。そして優勝候補稲荷崎、敗戦後に敗因は何だったでしょうかとクロス監督聞かれてます。今回勝つにはもっと手堅く攻めるべきだったかもしれないですね、私のミスです。この後のだが、確実に選手躍進の一戦でした。このセリフいいですよね。優勝候補と言われていた高校の監督で初戦敗退なんて、めちゃくちゃいろいろ言われると思うんですよ。学校の内部からも言われるでしょうし、それこそ稲荷崎の応援にもいろいろ言うてくる人はいるかもしれません。僕がこの立場やったらめっちゃ動揺して落ち込んじゃうと思います。それでもこの監督の口から出た言葉は、負けたけど選手の成長には大きくつながる一戦でした。どこまでも選手思いなんですよ。負けたけど選手のためになってよかったな、これを真っ先に思えるのがね、なんて選手のことばっかり考えてくれてる愛にあふれた監督なんやと思いました。会議はに髪の毛はあふれてないけどな。はい、ということで今回の動画は以上で終わりたいと思います。次回はついに来ました、映画公開前の猫魔戦でございます。皆さんご存知の通り、指導者語るとこしかないですね。楽しみにしていてください。それではまた次回の動画でお会いしましょう。さようなら。今回の未公開シーンはマッチポイントのシーンです。日向がここで合宿で百沢に教えていた楽して構図を見せます。簡単で些細で、でも忘れがちな高く優しいファーストタッチ、味方に呼吸をさせるファーストタッチ、助走距離確保。もうこのコマ嫌やねん、アニメの時急に作が変わるねん、ここもうトラウマやねん、ほぼみんな急にビーガンくらい細なんねん。